言われないからこそステファンコーチが喜んでもらえるような結果選手になりたい、そういう気持ちが芽生え始め、そしてコーチからはもっと上を目指せるっていうのが、僕は英語がわからないですけれどもそれでも伝わってくる、そんなのを肌で感じていくうちに、今こうやってもっともっと上を目指したいっていう気持ちに変わりました。ステファン・ランビエールコーチにフリープログラムの直前にしっかり自分のエネルギーを全て出し切っておいでと言われましたが、出し切れたかどうかでいうと出し切れませんでした。なので世界選手権で必ず出し切りたいと思ってます。僕にとって鍵山優真くんと羽生結弦選手っていうのは、本当に僕がここまでスケートやってきた中でたくさんの影響を受けた2人で、優真くんに関しては今シーズン一番僕に影響を与えてくれた選手、僕はこうしてまた再びスケートに対して大きく火がついた原動力となった選手、そしてゆずくんに関してはずっと追い続けてきて、僕には背負えないプレッシャーをずっと背負って走っていく姿をずっとそばで見て、いつか僕もそうならなければいけないのかなっていう思いがあった年もありました。ただ、僕には多分それは不可能だなっていう思いもいろいろ経験して気づいて、だから僕は彼のようにはなれないけれども、僕なりにこのフィギュアスケート日本チームジャパンを引っ張っていける存在になれたらなと思ってます。僕の第2のフィギュアスケート人生が今年始まったという感覚が、長らくなんか止まっていた、次進むために今蓄えていたのか、いろいろ考えさせられたのか、いろんなことがありましたけれども、改めて出発する年になったのが今年です。そうですね、僕はまだまだスケートを続けていこうと今は思っているので、どこまで自分が通用し続けることができるかわからないですけれども、可能な限り自分の実力、自分の力っていうのを発揮していきたいなと思ってます。